長崎の貿易商荒木宗太郎とベトナムの王女アミオン姫、御朱印船に乗って長崎に帰ってきました。本石灰町は昭和45年から長崎くんちの出し物として御朱印船を奉納しています。船とともに入ってきたのはベトナムの民族衣装アオザイを着て腰入れを再現したアミオン行列です。王女はアミオンさんと呼ばれ歓迎されました。長崎とベトナムの大海原を渡る重さ5トンの御朱印船、江戸時代の鎖国政策でアミオン姫はベトナムへの帰国を許されず長崎に一生を捧げました。400年前に結ばれた日本とベトナムの愛の歴史が今なお両国の友好関係の中で受け継がれています。